伸び盛りの晴れの日ランナーズ、迎え撃つチームファースト。この第2レースも白熱のレース展開に期待です。さあ一番人気の紹介です。ビターグラッセ、虎視眈々と上位を狙っています。3番人気は1番、さあ2番人気はこの子、三冠馬娘ウイニングチケット、十分に勝利を狙えますよ。火花散らすデッドヒートに期待しましょう。ゲートイン完了、出走の準備が整いました。さあゲートが開いた、各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。期待通りの結果を出せるか。1番人気ビターグラッセ、これから第2コーナーへかかっていきます。北三ブラック、会長に飛ばしていきます。先頭集団を見ていきましょう。先頭は北三ブラック、単身で飛ばしていきます。先頭から大きく離されて2番手はビターグラッセ、向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ12馬身。さあ花に立ったのは北三ブラック、このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのはビターグラッセ、さらには5番、少し離れて11番、ここまでが先頭集団。依然先頭は北三ブラック、続いてビターグラッセ、差がなく11番、5番、外から行く、2馬身3馬身開いて1番、さらにはウイニングチケット、あとは12番、その後からアマモクロス、1馬身離れて10番、差がなく7番、後方2番手に8番9番、現在しんがりだ。意気揚々と先頭を行きます。北三ブラック、どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが。大欅を越え4コーナーへ、まだ先頭は動かない。果たして抜け出すのは誰だ。ウイニングチケット、前を狙っているぞ。さあ外から先頭を伺うのはビターグラッセ、ビターグラッセ、ここで抜け出した。さあ内から先頭を伺うのは北三ブラック、さあ誰が最初に仕掛けるのか。最後のコーナー、先陣を切ったのはビターグラッセ、ウイニングチケット、並んできた4着を切りました。まくって上がってくるウイニングチケット、ウイニングチケット、ここから一気にちぎるか。ウイニングチケット、突き放せ、残り200、ウイニングチケット、リードは3馬身、ビターグラッセ追いすがる、速い速い、ウイニングチケット、足を衰える、ウイニングチケット、強い走りだ。このレースの主役は間違いなくこの子でした。勝ったのはウイニングチケット、晴れの日ランナーズ、大きな1勝を手にしました。2着ビーターグラッセ、3着は1番